今回はマチンが発見した円周率の公式を使って円周率を求めるのだ。マチンはこの公式を使って100桁目まで求めたと言われているので、この動画でも100桁目まで計算してみるのだ。左辺が4分の π で右辺にはよくわからないものが並んでるわ。これは何？これはアークタンジェントといって、タンジェントの逆関数を表すのだ。まずタンジェントを簡単におさらいすると、これを直角三角形とし、ここの角度を α とすると、この直線の傾きがタンジェント α なのだ。底辺の長さを1とすれば、この高さがタンジェント α なのだ。アークタンジェントはこの逆の関係を表し、直角三角形の高さを b としたとき、ここの角度がアークタンジェント b なのだ。つまりこの線の傾きに対して角度を対応させるのがアークタンジェントなのね。そうなのだ。上の式の意味を考えると、 b を5分の1としたとき、ここの角度がアークタンジェント5分の1で、この三角形をこのように4つ重ねた時のここの角度が4アークタンジェント5分の1なのだ。そして底辺1、高さ239分の1の赤い直角三角形を考え、その角度分を引くとそれが4分の π になるというのがマチンの公式の意味なのだ。赤いのが高さ239分の1の直角三角形なのね。細すぎてもはや棒にしか見えないわ。それでこの式でどうやって円周率を計算するの？計算方法は一つではないが、マチンはアークタンジェントのテイラー展開を用いて、この級数の途中の項まで計算して円周率を100桁まで計算したと言われているのだ。今回はこの方法で円周率を計算するのだが、そのためには角度に関するこの等式が正しいことと、アークタンジェントのテイラー展開を求める必要があるので、これらについては後で詳しく説明するのだ。ちなみにテイラー展開については別の動画で解説しているが、この動画はそれを見なくても理解できると思うのだ。本題に入る前に、マチンという人物とマチンの公式の歴史的背景について簡単に触れておくのだ。マチンは1600年代後半から1700年代前半に活躍したイギリスの天文学者なのだ。同時期に活躍した数学者ニュートンと交流があり、ニュートンからはニュートンの著書「プリンキキア」を誰よりも理解していると評されているのだ。そしてテイラー展開の発見者であるブルック・テイラーに数学を教えた人物でもあり、テイラー展開はマチンが話したとあるアイディアがヒントになったとも言われているのだ。マチンの画質が荒すぎるのが気になるわ。次にマチンの公式の歴史的背景だが、マチンの公式およびそれに類する公式は円周率の計算に非常に優秀な公式で、円周率の桁数の更新に何度も使われたのだ。例えば一番最近だと2002年に金田康政氏が 1.24 兆桁求めた時に高野菊夫が発見したこの公式が使われたのだ。マチンの公式がなぜ考えられたかというと、それはおそらくこの等式を使って円周率を効率よく求めるためなのだ。この等式はインドでは1400年頃にはすでに知られていたが、西洋では1600年後半頃にグレゴリーとライプニッツにより独立に発見されたのだ。この等式は今ではアークタンジェントのテイラー展開として理解されているが、歴史的にはテイラー展開が発見される以前に知られていたのだ。 X に1を代入するとこのような等式が得られるが、これは収束が遅く円周率を求めるにはとても効率が悪いのだ。一般に X が小さい方が収束が速く、円周率の計算には X にルート3分の1を代入したこの等式が用いられたこともあったが、このような発想で X を小さくしていくと X の形が複雑になり計算が難しくなるのだ。マチンの公式はアークタンジェントを2つに分けることで X の小ささと綺麗さを両立しており、アークタンジェント単体での計算よりもはるかに計算効率が良いのだ。高野の公式はここの値が他に比べて小さいからなんかすごそうね。前置きが長くなってしまったが、この動画ではまずマチンの公式を証明し、その後
マチンの公式を使って円周率を100桁計算し、最後にマチンの公式の一番単純な見つけ方を紹介するのだ。それではまずマチンの公式を証明するのだ。マチンの公式の右辺はアークタンジェントの整数倍と2つのアークタンジェントの引き算で表されるので、それらがどのように変形できるか考えてみるのだ。まずは2つのアークタンジェントの足し算について考えるのだ。アークタンジェント A をアルファ、アークタンジェント B をベータと置き、タンジェントのアルファ足すベータを計算するのだ。ただしタンジェントの定義域の関係でアルファ足すベータはこの不等式を満たすとするのだ。タンジェントのアルファ足すベータはタンジェントの定義からこうなり、サインとコサインの加法定理からこうなるのだ。ここでアルファとベータの定め方から、アルファとベータはマイナス2分のパイから2分のパイの間の値なので、コサインアルファとコサインベータが0でないことに注意して、分子分母をコサインアルファコサインベータで割るとこのようになるのだ。一応一つ一つ確認すると、この項はコサインベータが相殺してコサインアルファ分のサインアルファとなるのでタンジェントアルファ。この項はコサインアルファが相殺するのでタンジェントベータ。この項は1、この項はタンジェントアルファタンジェントベータとなるのだ。ここでアルファとベータの定義からタンジェントアルファは A、タンジェントベータは B なのでこのようになるのだ。よってこの2つが一致するので、それぞれアークタンジェントを取るとこのようになるのだ。アルファはアークタンジェント A、ベータはアークタンジェント B だったので、これで求めたかったものが求まったのだ。次にこの式を使ってまずはこれを計算してみるのだ。これは上の式の A と B に5分の1を代入してこのようになり、これを計算するとこうなるのだ。すると4アークタンジェント5分の1は上の式の A と B に12分の5を代入してこのようになり、これを計算するとこうなるのだ。最後にこれを計算するが、まずマイナスアークタンジェント B がアークタンジェントマイナス B であることに注意するのだ。これはこのような直角三角形を考え、この赤い線より上をプラス下をマイナスとして赤い線を中心に反転させるとわかるのだ。よって上の式の A に199分の120を B にマイナス239分の1を代入するとこのようになるのだ。これを計算するとこのようになるが、ここから1引いてここに239を足すと分母と分子が一致することがわかるので、これはアークタンジェント1になるのだ。ここでアークタンジェント1の値を計算すると、それは底辺1、高さ1の直角三角形のここの角度なので45度、つまり4分の π であり、この2つが一致すること、つまりマチンの公式が正しいことが分かったのだ。マチンの公式が正しいのは分かったけど、5分の1と239分の1がどこから現れたのか分からないわ。どうやってこんな式を思いついたの？それはこの動画の最後に話すのだが、この式を使って少し工夫するとマチンの公式を見つけることができるのだ。マチンの公式は証明できたが、円周率の計算にはこの下の式も証明しなければいけないので、次はこの式を証明するのだ。まず y をアークタンジェント x と置くのだ。一応図で表すと底辺が1の直角三角形の高さを x としたとき、ここの角度が y なのだ。ここで少し唐突だが、アークタンジェントを積分を用いて表すために y の x に関する微分を計算するのだ。 x はタンジェント y で逆関数の微分の公式からこの等式が成り立つので、タンジェント y の微分を計算するとこのようになるのだ。ここで y の定め方から y がこの範囲にあること、特にコサイン y が0でないことに注意して、この等式の両辺をコサイン y の2乗で割るとコサイン y の2乗分の1をタンジェント y の式で表すことができるのだ。よって y の x に関する微分はこのように表され、タンジェント y を x に置き換えるとこのようになるのだ。これで微分が計算できたので、両辺を積分すると c を定数としてこのようになるのだ。ここで右上の図から
x が0の時 y も0、つまりアークタンジェント0は0なので定数 c は0であることがわかるのだ。これでアークタンジェントを積分で表すことができたのだ。次に積分の中身を変形するために 1+t の2乗に 1t の2乗 t の4乗の符号を交互に変えたものをかけるとこのようになるという等式を用いるのだ。この式が正しいことを確認すると定数項はここの積のみなので1、最大値の項はこの2つの積のみなのでこうなる。それ以外の項は例えば2次の項はこの部分とこの部分のみで符号が異なるので相殺されて0。4次の項もこの部分とこの部分のみで符号が異なるので相殺されて0。隣0次の項と最大値の項以外は0になるのでこの等式が成り立つことがわかるのだ。ここで両辺を 1+t2 乗で割って少し整理するとこのようになるのだ。これを上の式に代入して計算するとこのようになるのだ。前半の部分は見覚えがあるわね。あとは後ろの部分が n を大きくした時に0になることを示せばいいのだ。後ろの項の絶対値を取るとマイナス1の n 乗は消すことができて分母の 1+t の2乗は常に1以上なので分母を1に置き換えるとこのような不等式が成り立つのだ。これは積分を計算することができてこのようになるので x の絶対値が1以下であれば n を大きくした時0に収束するのだ。これで上の式の後ろの項が0に収束することが分かったので n の無限大への極限を取るとこのようになるのだ。これをシグマ記号を用いて表すとこのようになりアークタンジェントに関するこの等式が示されたのだ。これはさっきテイラー展開と呼んでいた式に一致するのだ。以上でマチンの公式が証明でき円周率を求める準備ができたのでここからは円周率を求めていくのだ。まずはその準備としてこの部分がどのように収束するのかを確認するのだ。この部分を展開して表すとこのようになるが各項の絶対値は前の項よりも小さいので2番目の項と3番目の項だけを計算するとこれは0より小さくなるのだ。同様に4番目の項と5番目の項だけを計算するとこれも0より小さくなるのだ。このように2つ組にしていくと全て0より小さいのでアークタンジェント5分の1は5分の1に0より小さい値を足したものであることが分かり5分の1はアークタンジェント5分の1より大きいことがわかるのだ。次に3番目の項までの和を考えると同様にこの2つ組は0より小さくこれ以降の2つ組も0より小さいのでこの部分はアークタンジェント5分の1より大きいことがわかるのだ。次に最初の2項を足したものを考えるとこの2項を足したものは0より大きく同様に2つ組にしたものは全て0より大きいのでこれはアークタンジェント5分の1より小さいことがわかるのだ。以上を図で表すと最初の項はアークタンジェント5分の1より大きく次の項まで計算するとアークタンジェント5分の1より小さくその次は大きくその次は小さくというようにアークタンジェント5分の1を前後しながら徐々に収束していくのだ。アークタンジェント239分の1も同様の動きをするが符号がマイナスなので逆の動きをするのだ。アークタンジェント5分の1を4倍して先ほどの収束の様子を念頭に考えると5分の1の4倍は4分の π より大きくここまで計算したものは4分の π より小さくここまで計算したものは4分の π より大きくここまで計算したものは4分の π より小さいということがわかるのだ。このようなまとまりで計算することとし最初の赤い枠までを計算するとこのようになるのだ。次は2番目の青い枠までその次は2番目の赤い枠までと計算していくとこのようになるのだ。左の丸を参考にすると赤丸から青丸になるとき値は大きくなって逆に青丸から赤丸になると値は小さくなるわね。
交互に増えたり減ったりしながら円周率の値に近づいているわ。 n=10まで計算すると小数点以下16桁目まで一致するが、厳密に言うと円周率が n=9 の値より大きく n=10 の値より小さいことが分かっただけなので、 n=10 まで計算して円周率の値が14桁目まで求まったと言えるのだ。 n=10 までに計算した項の数は最初の5分の1と2つ組を10個なので21個を計算して14桁目まで求まったのだ。じゃあ100桁目まで計算するにはどれだけ計算すればいいの？この計算方法だと見た感じ n が1増えるごとに 1.5 桁精度が上がるので、100桁まで計算するには100の3分の2を計算して約 n=67 まで計算が必要だと考えられるのだ。項の数に換算すると約135個を計算する必要があると考えられるのだ。135個、かなり大変そうだわ。ただしこれはかなり荒い概算なのでもっとかかるかもしれないし、そもそもこの計算方法は実は効率が良くないのだ。もっと効率の良い計算方法は計算の誤差についてもう少し詳しく考えるとわかるのだ。まずはなぜ効率が悪いのかということについて説明するのだ。例えばここの値を計算すると上の項はこうなり下の項はこうなるので、下の項が約1万分の1とかなり小さいのだ。これが何を意味しているかというと、さっきの計算において n=1 の値に青枠の値を足すことで n=2 の値を得たが、下の項が小さすぎて円周率の精度の向上にほとんど寄与していないのだ。上の項はこの辺りに効いていて下の項はこの辺りに効いているから円周率の精度には影響なさそうね。上の級数の2つ後ろの項を計算するとおおよそこの値になるので、ここまでくれば下の級数の青い枠の項が円周率の精度に影響してくるのだ。つまり上の級数に対して下の級数の計算は少なくて済むのだ。ではどのくらい少なくて済むのかということを求めるためには計算の誤差を考える必要があるのだ。計算の誤差というのは計算した値と求めたい値との差のことで、アークタンジェントをテイラー展開して m 番目の項まで計算した誤差はこの式で与えられるのだ。6分半ほど前にしたアークタンジェントのテイラー展開の話を思い出すと、これはこの積分で表されるのだ。符号が変わると面倒なので絶対値を取って考えると、右辺の積分はさっき計算した通り 1+t の2乗が1以上なので、このような不等式が成り立つのだ。そして積分を計算してこのようになるのだ。逆側の不等式はさっきは考えなかったが 1+t の2乗が 1+x の2乗以下なので 1+t の2乗を 1+x の2乗に置き換えてこのような不等式が成り立つのだ。絶対値の中の積分は同様に計算できてこのようになるのだ。スペース確保のために途中の式を消してこのようにしておくのだ。右辺と左辺で異なるのはこの部分のみなのだが、これは x が小さければ1に近いのだ。例えば x に5分の1を代入して計算してみると、これは26分の25となり小数で表すとこのようになるのだ。x が239分の1の時はさらに小さくなるのだ。よって誤差はほぼこの値と一致すると思ってよいのだ。ちなみにこの値はこの部分の m+1 での値の絶対値に一致するのだ。ここまではアークタンジェントの計算誤差を考えたが、円周率の計算の誤差はこのように与えられるのだ。ここで前の部分は m1 まで後ろの部分は m2 まで和を取ることとするのだ。これを計算するとまず4分の π はマチンの公式からこうなり、次にこことここをまとめてこのようになるのだ。絶対値に関する三角不等式からこのような不等式が成り立ち、それぞれの項はアークタンジェントの計算誤差なので、ついさっき計算した結果からこのようになるのだ。これで円周率の計算誤差がこのように評価できたのだ。ちなみに
さっきの円周率の計算のように M1 と M2 をうまく調整するともっと良い評価が得られるが、めんどくさいのでそれは考えないことにするのだ。さてこれは4分の π の誤差なので、これを4倍したこれが円周率の計算誤差なのだ。円周率を100桁まで求めるにはこれを十分小さくすればよいのだ。厳密な条件ではないが、おおよその目安としてこの誤差が10のマイナス100乗以下になればおおよそ100桁まで求められると考えられるので、そうなるように M1 と M2 の値を求めてみるのだ。それぞれが均等に小さくなる方が効率がいいと考えられるので、不等式を2つに分けてそれぞれを満たす最小の M1 と M2 を計算してみるのだ。式を M1、M2 に関して解くのは難しいので、プログラムで計算すると M1 は70、M2 は20となるのだ。さらにそれぞれの誤差を計算するとおおよそこのようになるのだ。それでは実際に M1 を70、M2 を20として円周率を計算してみるのだ。これを計算すると結果はこのようになるのだ。綺麗に100桁まで求まったじゃない。ただしこれには計算誤差がこれだけあるので、それを考慮するとこのようになるのだ。これだと上からの評価が98桁までしか一致していないので、アークタンジェント5分の1の項を1つ増やして71まで計算するとこうなるのだ。あ、両方100桁超えたわ。以上をまとめると、アークタンジェント5分の1を72項、アークタンジェント239分の1を21項、合計93項を計算すると円周率を100桁目まで求めることができるのだ。誤差の計算も含めればそれに2項追加されるのだ。思ったよりも大変なのね。さすがに手計算する気は起きないわ。昔の人はよく計算できたわね。ちなみにアークタンジェント5分の1は手計算には少しだけ向いていたらしく、展開するとこのようになるが、5の2乗分の1が100分の4であることを念頭に整理するとこのようになり、10進数での計算がちょっとだけ楽だったらしいのだ。これもマチンの公式の良いところと言えるのだ。以上で円周率を100桁目まで求めることができたので、最後にマチンの公式をどのように見つけることができるのかについて話していくのだ。動画の冒頭のマチンの公式の説明で、このような直角三角形をこのように重ねて最後にホロ調整すると角度の合計が4分の π になると話したのだ。基本的なアイディアはこれと同じで、形を自然数直角三角形の高さを k 分の1とし、斜めの赤い線の角度を4分の π とした時、このように直角三角形を重ねていって何個目で斜めの赤い線を越えるのかを計算するのだ。今は図で説明しているが、これは代数的に計算することができるのだ。赤い線を越える直前の数を m と置くと m 倍のアークタンジェント k 分の1はアークタンジェントの加法定理を用いてこのように2倍3倍を計算していくことができるので、これを使って m 倍 m 足す1倍と計算していって、この不等式を満たすまで計算を続けるのだ。これでこの部分の角度が求まったので、次はこの部分の角度を求めるのだ。これは同様にアークタンジェントの加法定理を用いればよく、4分の π、つまりアークタンジェント1から青い角度を引くことで緑色の部分の角度が計算されるのだ。アークタンジェント1が4分の π であることに注意してこれを整理するとこのようになるのだ。同様に赤い部分の角度はアークタンジェント k 分の1の m 足す1倍からアークタンジェント1を引けばよいので、加法定理を用いて計算するとこのような式が得られるのだ。これで円周率の公式が2つ得られたが、さっき示したようにアークタンジェントの中身が小さい方が収束が早いので、それらを比較することでどちらが円周率の計算に優れているか判断できるのだ。それでは具体的に k が2の場合に計算してみるのだ。まず2倍のアークタンジェント2分の1を計算すると加法定理からこのようになり、計算するとこうなるのだ。3分の4は1より大きいので m は1であるとわかるのだ。
次にこの部分の角度、つまりこれを計算すると加法定理からこのようになり、計算するとこうなるのだ。これを整理してこのような円周率の公式が得られるのだ。次にアークタンジェント1から2倍のアークタンジェント2分の1を引くと計算は省略するが加法定理によりこのようになり、整理するとこのような円周率の公式が得られるのだ。ここでこの部分を比較すると7分の1の方が小さいので下の公式の方が収束が早いことがわかるのだ。k=3 の時を計算するとこのような公式が、4の時はこのような、5の時はこのような公式が得られ、一番下がマチンの公式なのだ。こうやって並べてみるとマチンの公式は後ろの項が飛び抜けて小さいわね。このようにしていくらでも円周率公式を生み出せるが、この方法の欠点は後ろのアークタンジェントがあまり綺麗にならないことなのだ。k が5まではまだマシだが、ここから先はこのように綺麗とは言い難い形になるのだ。ただ場合によっては少しだけ綺麗になることがあり、例えば3番目のこの式はこのように変形することができるのだ。この式はオイラーの公式と呼ばれており、オイラーはこの式と巧みなトリックを使って2時間で20桁まで円周率を求めたと言われているのだ。それについては別の動画で解説するのだ。またマチンの公式と比較すると1番目の項はオイラーの公式の方が小さいが、2番目の項はマチンの公式の方が小さいのだ。ではどちらの公式の方が少ない項数で精度よく計算できるのか気になるが、これも別の動画で解説する予定なのだ。気になる人はチャンネル登録をしておいてほしいのだ。それではこれで今回の動画は終わりなのだ。円周率の計算とマチンの公式の見つけ方に使ったサンプルプログラムを公開しているので、気になる人は概要欄から見てほしいのだ。動画が面白かった、ためになったと感じた人は高評価、チャンネル登録をお願いします。それではご視聴ありがとうなのだ。また見てね。